猫、犬、人、鳥、魚、虫。もう一度見ましょう。猫、犬、人、鳥、魚、虫、木。木の上に鳥がいます。木の下に人がいます。ねえ、ゆうくん、虫がいますよ。え、どこに？ゆうくんの背中に。取ってください。嫌です。もういません。よかった。魚がたくさんいますね。本当ですね。魚がたくさんいます。みゃー。猫は家の中にいます。犬は家の外にいます。家の中、家の外、家の中、家の外、家の中、家の外。猫は屋根の上にいます。屋根。今日のまとめ。います。がいます。犬がいます。猫がいます。人がいます。魚がいます。鳥がいます。虫がいます。あります。があります。あります。います。あります。います。今日はここまで。またね。